エンター。こんにちは、入口です。今日の授業は N4 の文法、ようになる。最近中国語がなんとなく聞き取れるようになってきたかも。皆さん、今の聞き取れましたか？実はこの表現、日本人が使うと難しいんです。今日は N4 の文法、ようになる。変化を表す表現です。2つの変化があります。1つは習慣の変化。やってなかったことをやるようになった。最近、ジムに行って運動するようになった。2つ目は能力の変化。できなかったことができるようになった。1年間日本語を勉強して話せるようになった。習慣の時、毎日納豆を食べるようになった。能力の時、納豆を食べられるようになった。毎日3キロ走るようになった。3キロ走れるようになった。能力の時はられるようになった。食べられるようになったを使うんですけど、この時日本人はれるようになったって使います。納豆食べれるようになった。このらを抜いた言い方、ら抜き言葉と言います。20年ぐらい前までは、ら抜き言葉というのは、間違った日本語が浸透しているということで、間違ってるよってよく言われていましたし、会社では使えない言い方は、ちょっとカジュアルな言い方だったんですけど、今はもうほとんどの日本人がら抜き言葉を使ってます。なので、会社で、私納豆食べれるようになったんですよ。で、敬語で、ら抜き言葉で話しても全然今は大丈夫です。いちいち、それら抜き言葉じゃんみたいな指摘してくる人はもういません。なので日本人は今はもう本当に普通にら抜き言葉を使っています。こうやって日本語はどんどん省略されていくことが多くてスピードが速くなるし、教科書で勉強してるとどんどん日本人のスピードについていけなくなってしまいます。そして今回の文法でも大事なのが語尾です。中国語聞き取れるようになってきたかも。みたいな感じで、日本人は中国語が聞き取れるようになったと、はっきり言うと、もう完全に中国語が聞き取れるっていう能力がありますっていう言い方になってしまうので、なってきたかもっていうかもをつけることによって、中国語の能力が上がってきたけど、でもまだ完全に聞き取れないよっていうこの自信のなさを表しています。だから日本人は語尾でやっぱりニュアンスを調整します。ということで、早速例文を挙げるので、一緒にシャドーイングして練習してみてください。それでは例文スタート。3キロぐらいなら走れるようになってきたかも。枕変えたらめっちゃよく寝れるようになった。練習したからだんだん勝てるようになってきた。だんだん慣れて楽しくなってきた。だんだん楽しめるようになってきた。最近一人でどこでも行けるようになってきた。だんだん早起きできるようになってきたかも。ちなみに、ようになるとようにするは少し違います。ようにするは理由があって意識的にやっているということです。水飲むようになった。これはジュースとか他のものを飲んでた人が水を飲むっていう習慣に変えたっていうイメージ。水飲むようにしてる。これは健康のために水を飲むようにしているっていう健康のための意識を強調してます。日本では水を1日2リットル飲むと肌にいいという健康法が女性の間で、一時期流行ってました。そんな時、水飲むようにしてるっていう、その意図してることを強調する言い方が使えます。早く寝るようになったと、早く寝るようにしてるだと、早く寝るようにしてるは健康のために早寝してるんだろうなっていう意識が強調されてます。最近、習慣を表すルーティーンっていう英語が日本語化しました。これはだいたい10年ぐらい前から使われるようになりました。例えば、毎朝必ず野菜ジュースを飲むようになったという習慣を言うときに、朝のルーティーンで野菜ジュース飲んでるんだ。毎朝ルーティーンで野菜ジュース飲んでるんだ。みたいな感じで習慣の代わりに朝のルーティーンとかそういう言い方をします。
これも若者言葉ではなく、日本人なら普通に年配の方にも通じる言葉になっています。寝る前に日本語勉強するようになった。寝る前に日本語勉強するのがルーティーンなんだ。寝る前のルーティーンで日本語勉強してる。みたいな感じで日本語はどんどん進化しています。皆さんも日本語を聞き取れるようになってきた？それでは今日の授業はここまでです。入り口でした。エンター